先日、敷地内、某敷地内でロッキースのアタックみたいなことして、バンパーが、バンパーフェンダーが外れて、バンパーの角がちょっと外れた的な、あれ結構ダメージを負ってきて、右フロントのタイヤ、ハウス内のあれ何時かな、アンダーカールっていうかな、カールがちょっと歪んでくるんって丸まっちゃって、で右リアの、あ違う、右フロントタイヤの付近までその樹脂のパーツが来てる。だからその樹脂のパーツがタイヤに接触すると、まあタイヤ減っちゃうと。あの動画であったのキキキキっつうのは、多分なんかそういうのを巻き込んだことなんだと思うんですけども、というわけで雪の塊にアタックすると車が壊れます。壊れました、バンパーで。たかがバンパーって言うかもしれないですけども、あのバンパーのパーツが今、ストッパーが外れた状態でグラグラ状態になっている部分、角がちょっと外れていると。でその程度走行に支障はねえだろうって言うんだけども、雪、新雪が雪道路に積もって、それをまあ突進して推進していくときに、そのバンパーに雪が当たるんだけども、バンパーがちゃんと止まってれば、なんていうかな、こう車がその雪を押すのがまっすぐ押せんだけども、右側一箇所がそこがなんていうかな、緩んでると、すると車がそっち側に引っ張られるっていうかな、なんていうかな、つまり雪やぶを越えていると、右バンパーが破損しているとハンドルが常に右側に取られるということが、確かね、だね。そう、左が硬い、右が柔らかい、やばいので、右側から曲がっていく感じという症状が起きてるような気もする。なんかハンドル取られる、だから常にハンドル、なんていうか、修正打を当てているというか、そういうことが起きています。今はいいんだけど、雪ちょっと積もってるとそういうことが起きてます。というわけでバンパー、たかがバンパーの破損でも結構走行に支障をきたす場合がある。というわけで、そのアタックはしばらくは自重しなければいけない。あれをどうするかだよね、直すか放置か、ちゃんとビスでね、なんだ、ストッパーで固定できるかどうかわかんないですけど、そんな感じであります。しばらくはこういう実況ものになるのかな。もうスノーアタック的なことはもう親切じゃないんでできないです。本当の親切しかないところだったりんだけど、あとはそのまあジムニーとロッキーでまあ共同比較でやったんだけども、まあジムニーの最大特徴は、最低地上高と、あの車なんだろう、あのバンパーの形状、アプローチアングルですね、アプローチアングルとディバーチャーアングルってあるんだけども、つまりそのフロントバンパーからあの車の下部アンダーフロアまでの角度ですね、その角度が急な方が急だね、つまり急な方がああいうスノーアタックには適している。で逆にうちの車はバンパーに顎があるんですよ。バンパーに顎があって、なるべく車の下部に物が侵、人やまあ動物やそういうものを巻き込んで中に侵入しないように、バンパーの下にゴムの板のプロテクターがついてるんですよ。でそのプロテクターとバンパーの顎からそのアプローチアングルがっていうんだけども、これが角度が浅いんですよ。浅いからああいう雪山に突っ込む時に、まあバンパーに雪が当たると、当たった状態でまあ強引に推進力使って突破かけるんで、当然バンパーに負荷がかかると。で
1、2年はそういうヴァンパイアの高負荷に耐えていったけども、さすがに今じわじわとダメージが来て、でついに先日の動画でバキッといった、ただ間際超える時にやりました。でよく普通に道走ってても、あの除雪車が置いてった金丸ね、道路、まあ、現状、まあ、道路の、左側の辺りとか、とかの金丸とかにこう車が乗り上げる、乗り上げるならいいんだけども、まともにぶつかるとのバンパーが破損するとか、あと車脇腹ですね、サイド側の株が損傷するとか、そういうことがございます。以前乗ってたインプレッサー、古いインプレッサーで、あのインプレッサーの 1.5 ですね、 GH3 インプ乗った時に右道走ってて、あの確かあれ103号線の中登ってて、道路の左脇にあった雪の硬い塊を引っ掛けて、なんかすごい音がしたんですよ、ババーンって。で後から見たら、車の左側サイド一番下のあのボールっていうかな、あの硬い部分があのくぼんでたと。硬い鉄のパーツでも入ってくるんだから、まあ大変ですよね。前から言ったんですけども、あの道路さ雪除雪機でぶん投げるのをやめてほしいですね。毎回同じとこ、これがもう道路に雪投げる人間って決まってるんだよね。で今路面の雪見えてるかな、見えねえかな。路面の雪で白い雪と茶色い雪ってあります。茶色い雪で粉っぽい雪の場合、これはあの除雪機で粉々に砕かれた雪、粒子状になってる雪だと思います。これが道路さぶちまけられている。でここ上りでしょ、上りさ、あんな雪ぶちまけられると車スリップするんだよね。結局どんな高性能なスタッドレスでもあの粉はグリップしないよね。むしろ下凍ってる方がグリップするって話で、水をね、氷の水分を飛ばしてるんですけども、粉の雪これ水分飛んで本当のあの何ですか、本当の粉末、雪の粉末、ここのね学校入ってくることがこれやばいんですよ。あとはあの辺はまあ車スリップして空回りしてね、上り坂で車空転して雪を粉々にする、穴を掘るって感じのあんたがあるので、あ車もね、おっと靴脱ぎだ、はい靴脱ぎました、危ねえの。8時18分っていうことは遅刻かな、というわけでノロノロ運転実況となっております。需要はあるかどうか分かりませんけども、ね、とりあえずこの辺は平和かな、平和だね。